はい、本日の晩ご飯、春雨炒めでございます。と、人参、そして、椎茸、きのこミックスをダダダッとやって、それで、ハムをジャジャジャーっとやって、ジャジャジャーっと炒めました。味付けは、牛だしだ、お醤油ちょろっと、なんだっけあれ、鶏ガラ少し、ごま油、な感じ、で、お砂糖ちょびっと、で、はい、出来たて、こっちの方が後から、こっち冷めるとまずいから、きのこいっぱいの麻婆です。ミックスきのこを、あと、ひき肉であんを作ってます。味は甜麺醤とかを入れてる感じの、生姜がちょっと入ってます。長ネギ切れてたんで、いらないっす。きのこたっぷりの麻婆と、鮮やか春雨炒め、シャカシャカ漬けのきゅうりが消えた。なぜなら、きゅうり今ないから。で、ハグちょのご飯はこれです。下にレバーが入っております。そしてここにインゲン、そして真ん中に豆腐、上に白菜で蓋がされております。これをチーンとするとちょうどよく火が通ります。ズンダン。なんで待ってたから怒ってんの？嫌だったの？待ってんの？ごめんね。でも寒いから2階に行った方がいいかなと思って。ね。だから待っててって言うから。そうなんだよ。近いね。うさぎさんしょって。なんで。何かったの？コロンか。ずいた。これだとムニムニしてるからこうやってできるし、簡単にサイズ直せます。じゃあ帰ってきてよ。お腹のとこはこうなってる。こうといた方がここ二重になってるんでお腹冷えないです。私がすごいイベリコと呼んだのは足の揃え方。お怒りですか？なんでね。寒かったのね。一人だったの？やだね。そうなのね。ご飯だからね。いいよ、それ。そんな感じでございます。さあ、泳ぐんだ。では、もうちょっとほど食べてみて。